そしらです。せいやです。うん。もうめっちゃ変やな。さあ、せいやさん、本日は花粉糖をぶっ壊す花粉をぶっ壊す杉花粉もぶっ壊すヒノキもぶっ壊すええのブタクサもぶっ壊すもうええからな2月2日金曜日15時51分でございます花粉糖講習の、石川でございます。見てるよ、見てますよ、見させてもらってます。あのね、いろいろあるんですけども再三言うたよね、全然やらないね全然やってないね何してるの、何をもうやめようよ国会は、そういうのもやめよう。花粉どうですか、いつまで繰り返すのって。何をやねん。僕去年の時点で言いましたよね、この YouTube で。花粉、岸田総理のあったんですよ、ね、明言してたんです、もうこの国のもう早急な課題だと、杉花粉減らそうよって。だね、減ってないじゃないですか。今年もあるじゃないですか。僕が感じてるんだからみんなも感じてる僕だけですかこれ違和感皆さんありますよ。僕の周りとかね、飲み会とかしてたらね、いや石川君、これどうなってんの、石川さんこれどうなってんの、僕にどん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 花粉の情報がこう入ってくるんですよ。ええのどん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 くしゃみとか咳とかね、そうなんですか、目も痒なってね。そうなんや。要は国が花粉に対してまだ対策できてない証拠なんですよ。いいですか、出た、ね、長い時のやつや。これ今年ね、1月28日時点でもう花粉出とるんですよ。早いんですかね、うん、これ例年より早いですよ。へ、まあ、おそらくスギ花粉と。いらん、ね、これ例年では大体3月から4月ぐらいの、まあ、イメージなんですけども、1月でもう暖冬だとね、暖冬で今年スギ花粉が早いと。もうだから時代と花粉は変わってるのに国の政策だけ変わってない。でもこれ日本ははっきり言って花粉大国なんです。だからもっとメディアがね、なぜこの国会とか、花粉のことについて取り上げないのか、これ花もね花、メディア、国会、花花もね、花一番困ってるんですよ。お前の花今一番ひどい症状、僕、はい、もうこの鼻噛んだら、まあ、鼻水って大体、まあ、普通は出ますよ。普通のことやな。これひどいんですよ。どういうことですか。今年もう何にもせんでもずーっと透明な鼻水。これ皆さん花粉の症状一番でかいのが透明の鼻水です。そうなんですね。色ついてない透明の鼻水がずーっと出たら、これはもう花粉なんです。それをぶっ壊すと言ってるんですよ。何回も言わんといて。それいや何度でも言いますよ、はい、何度でも言います。何度でも鼻ね、花粉、鼻ミスですよ鼻から鼻ミスですよ。そりゃそうこれね、そりゃそうでしょ。薄いな。許せますか。いやまあ花粉は大変だと思うけど、仕事してる時とか、はい、人と喋ってる時に鼻ミスですよ。嫌でしょ。僕なら嫌ですよ。いや誰が悪いんですか今。じゃあこれはメディアであり国会がもっと花粉症に対してね、政策、そしてお金をもっともっと、でニュース、ネットニュース、はい、なってんわろ、全然。なんでなってない。いやもう潰してんねや、握り潰してる花粉のニュースあるよ。じゃあなんかその杉花粉がひどかったら杉の木をいっぱい切り倒していった方がいいとか、そんなことですか。いやそれをうん、でもそれをもっとせえっていうね、はい、で植え替えんのよ、うん、スギ花粉とか出る木を植え替えるっていう。いやそれは明言してるんですよ総理が去年の、うん、2月18日やったかな、うん、それ週刊誌でもニュース、デジタル媒体でも、
報道してるの。これをね、ネットニュースとかちっちゃいメディアがもっと強くしないと。花粉で苦しんでる人の声をどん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 もっと大きいものにして花粉の番組作りましょうよ。しょうもない今わけわからんね番組ばっかりじゃないですか。僕テレビ見ないんでわかんないですけど、それやったら花粉のテレビ作りましょうよ番組で。その花粉を、何やねんそれみたいなバカにしてる人とかはそのまだ帰ってこれるんですか。またうん、花粉に、花粉のことをバカにしてる人とかいるじゃないですか、うん、で結構そういう人たちはこう 今休んでたりとかするじゃないですか、うん、体調悪くして、そういう人とか帰ってこれるんですか。花粉のことをバカにしてるやつら、はい、そいつらはもう自業自得よ。うんね、花粉のこと舐めてるってことだからね。この週刊誌の何ですか、さっきからこれだけ気になるんですけど、週刊誌とかがこれね、何を言うの、もっともっと花粉のことやりなさいよ週刊誌が、うん、なんで花粉のことをしないのっていや売れないからでしょ。いやだからね、そのじゃあ正義はどこにあるの、記者の。いやまあそれは週刊誌側にも売れる記事を書くっていう、いやいや、この言ったら公共の利益になる情報をやっぱ公益性のあることをやってほしい。この花粉で苦しんでる人らを記事にしてほしい。そのお金じゃないのよ、お金ではついてこない。僕も一銭ももらってません、これ広告もつけてませんつけてない、つけてません。でも花粉がいかに苦しいか、それが花粉党党首石川でございます。花粉党、はい、またこの季節来ましたね。いやこれは本で続きますからね、苦しい人。そんな方々、僕じゃあどんな薬飲んでるのか、はい、これも言います、紹介します。大丈夫、はい、病院でもらったね、はい、ディレグラという薬、これ効きますあんま言わん方がええって、そういういろいろありますけどね。先輩なんかなってたって、それ花粉の薬がないってお茶な、あのお茶か、うん、そういうのは分かんないですけど、これ薬なんで、ちゃんとディレグラ、ディレグラは私飲んでます。効くんですか。僕はね、うん、もう真似して効きませんとか言われたらあれやけど、進む、進めへんけど俺は、うん、僕は、効きます。だからもしきつい方、あと注射打ちなさいよ今年は、うん、僕も注射打とうかなと思ってます。なんか全然ちゃうらしいですね。全然違うんですよ。まだ打ってないんですか。打ってないんです。でもこれはもうみんなで注射だから、それを税金とか国のお金で賄われんかなという。いや俺花粉症じゃないやつからしたら、そんなんに税金使われたらたまったもんじゃないですよ。いや君もね花粉症じゃないなら、はい、ここに来るな。今花粉と話してる時にね、すいません、なんで君がね花粉症じゃないのね、時間使わなあかんのって。すいません、花粉症で苦しんでる方へのそのチャンネルですから。そうやった、そうなんですよね。まあだから皆さん本当に花粉症でなんか悩んでること、こんな症状あったとか、もうどんどん言ってきてください。その声がでかくなるんでね、はい、それでは皆さん、花粉糖をぶっ壊す皆さん、高評価、そしてチャンネル登録お願いします。